クイーン的な。100ビッツ。でかい、なんかね、そのね、30点以上の価値があるんだよね、これね。やっぱこう、今後のこう、展開も良くなりそう。歯茎はね、見せてないんですよ。見てください、これ。25点差全然まくられます。ジョニーも、ジョニーさん泣いてた。泣いてたと。梅原さんがね、ちょっと樋口も泣いてたんじゃないねえ、モーチーね、よかったはずだ。フード勝利で同じ10点だ、ぴょん出ました。そうなんですよ。最終節40点取れば2位確定いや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 。樋口がジョニー倒してれば3位確定だった。まあそうだよね。まあ、もうちょい自信あったと思うよ。だって俺が自信あったら俺大将やってるもん。まあそういうことなんですよ。勝ち負けはね、俺の方に勝ったけど、まあ俺は自信がないから大将に出れなかったって感じです。ここは、まあ俺は勝って、兜の王を締めようみたいな、そういうノリなんでね、あれですよ。むしろ今後の展開もいろいろ想像していきたいの。その、梅原さんとかが、ちょっと雑談が多くなってたりしたら、マジで注意してほしいと思うし。全体で見たらまだあなた赤字なんですよと。ね、ちょっと勝っただけで、そういうの良くないですよみたいなのもこうどうしていくかっていうのを考えてきて。だってまだ決まってないわけですよ。これ多分ね、これファンの人はしかもそう思ってると思う。これファンも、いろんなその、ファンのこう、形があると思うの。ね、勝って、よかったな。ゆっくりしてほしい。今日は美味しいお酒飲んでほしいな。と思う人もいれば、いや、ここで気を抜いて、次待ったら、負けたらすごく嫌だから、もうもっと練習やってほしいみたいな。いろんなこう、ファンの形はあると思います。まあ、あとね、2週間後なんですよね。結構間があるんですよ。いやけどね、梅原さんね、やっぱちょっとまだ弱気だね。弱気なことを言うときやっぱちょっと怖いよね、やっぱね。いやー、いや、じゃあ、梅原さんって、もうそういう存在なの。梅原さんを殴っていいの。これだからね、すごいのよ。これね、そう、殴っていいんだけど、当然勝った時にはちゃんと、その、称えてほしいの。このね、感性ちょっと分かってほしいんだけど、普通なんか、応援とかそういうのって、100%のことはできないんだよね。まあ、当然ね、まあ、その、ね、もう弱くなったなとかさ、そういう強い言葉とかってあんま使わないようにするんだけど、梅屋さんは、もう起きちゃうから、そう、負けたら引退しろって言うのはいいんだけど、勝った時に、おかえりって言ってほしい。オーダーの時点で正直不安でいっぱいでした。いや、これは私も不安でしたよ。樋口も負けてより不安でした。普通に誹謗中傷見たくないからやめてほしいけど無理かなって。無理でしょうね。で、これ結構大事なのは、そういう配信になるようには俺はしたくないの。それは良くないからね。まあ、見ててつまんねえから。純粋に。梅ちゃん大将で出るのは積んでるけど、いや、これね、結構ね、いろいろ諸説あったの。これいろいろ諸説あって、まあ、正直ね、樋口に、まあ、ジョニーを、まあ、先方だったら来るんじゃないのかなとかって、まあ、結構自信あったわけよ。俺も見てて、あ、これ多分ジョニー勝てる、ジョニーに、樋口いけるなっていうような、こういうふうに俺も思ったし、それこそね、樋口が大将だと、ジョニーじゃなくて、モモチが出る可能性とかもあって、なんかね、オーダーが難しくなりそうだなと思ったの。だからそのオーダーをね、結構こうクリアにするっていう部分も、でもあったんだよね。だから、アウェイが有利な理由は、選んだのは忍びじゃなくて熊本だったっていう話ですよ。樋口にジョニー来るって想定してためちゃくちゃ想定してましたよ。大将だったらジョニーじゃないんじゃないかなとも思ってました。大将は、だったら桃地なのかなみたいな。別に梅原さんになんかそんななんか用意とかは特にないよ。だけどね、俺ね、結構ね、課題はね、まだあるなと思った。梅原さんのもっとリーグとか大会の勝率の、特にリーグの勝率の上がる課題は、なんか俺の中でちょっと掴んだわ。このゲームを説明しますわ。このゲームは、やっぱその受けから入っちゃダメだなと。相手が存在してて、相手のこうやって攻めてくるよねっていうようなのを認識して、じゃあこうやって受けた方がいいよねっていうやり方より、相手はこういう受け方するから、こうやって攻めた方がいいよねって2つあるんですけど、こいつはこうだからこうやって攻めた方がいいっていう方が多分すごくいいんじゃないかなみたいな。
そうだから、梅谷さんやっぱ、こう、最初結構さ、いい感じに相手の攻めを受けて、こう、勝ったと思うね、1ラウンド目とか、もう超綺麗に勝ったと思うんだけど、自分から攻めるっていう部分は、やっぱそこまで多分、人読みがそこまで深かったわけじゃないから、まあ、多分ちょっと戸惑った部分があったんだよね。で、そこで、まあ、2本取られてから、まあ、自分からすごい攻めるみたいな。で、攻めの中で相手をこう、動かすみたいな。で、やっぱね、勝ってる人たちって、やっぱ自分から攻めてる人多いなと思った。まあ、グッパチとかもそうだけど、まあ、かけるとかも俺の中でそうだね。なんかその、受けて勝つっていうよりは、こうなんか動かすっていう。シュートももろそう。ももちは受けだね。これがちょっと江戸だからっていうのはある。ももちとか、レシャーとかは、まあ、笹本とかもそうなんだけど、まあ江戸はさ、ちょっと受けがちょっと強いっていうか、その受けの、からちょっと強すぎるから、まあ、ちょっとまた別要素はあんのかなという。だけどやっぱ基本的には相手はどういう方向性で、こう、待つから、どうやって崩そうかみたいなのが良くて、多分梅谷さんには俺はそこね、今後ね、ちょっと一緒に、相手とどうやって攻めようか。波動拳。波動拳いいな。波動拳いい。だけど、それ以外でも崩す。100人中99人に効く選択肢の攻め方じゃなくて、オンリーワンに対する攻め方とかも見たいよね。みたいなね。丸い選択肢強い。だけど多分このゲームは、99人に微妙でも1人に当たると思う選択肢を選ぶのが偉い。100kp 連打してるときどう思ってさ、いや、いいと思います。めっちゃいいと思う。大事なのは、だって 100kp 打たなきゃいいじゃん。100kp 打ちました。で、いい感じだったよね。で、ダメだったら打たなければいいの。で、攻めの利点ってそこなのよ。打たなきゃいい。ああ、もう取んないなと思ったら変えればいい。それがやっぱすごく攻めのすごい強い利点なんだよね。で、受けはそれができないの。ずっと 100p 来るってなるの。100p に対応できなかったら。ただまあ、その当たらない選択肢を最後までやったらそれはダメだよ。こっちで変えれるから、選択肢。受けは華麗かつストロークのゲーム性とは相性が力がまあまあね。それはあるかもしれないですね。テレタラプレー不確定いや、これね、樋口がジョニー倒してればプレー不確定でした。だけどね、僕の枕の位置はね、樋口さんに足向けない角度になってるんで、私はもう樋口さんにはね、あと今まで梅原さんの方に足向けてましたけど、その角度も今日変えようかなと思ってます。誰にも、どこにもない方向に足を向けて寝ようかなと思います。立って、立って寝るか。